こんばんは、お兄さん。あら、素敵なお姉さんも。ここではセクサロイドのデモンストレーション販売が行われている。サンプルを見る、触る、味わう、あるいは買った商品と思いっきり楽しむ。対価さえ払えば、あなたの望みは思うがままだ。君たちもいかがかね。悪いけど趣味じゃない。女性向けのセクサロイドも存在するが。そっちの趣味じゃない。機械相手じゃおったかねえよ。そっちの君は。あの娘の胸にフィボナッチ数列が隠されてる。それがさっきから気になって仕方がない。おお、わかるかね。もちろん。勝手にやってれば。どうやらあなたには刺激が足りないようだ。ここでの料金はそれほど高くはない。比較的ノーマルな性癖のお客様が楽しんでいる。もっと過激なものをお望みならば、奥に行こうか。私、ここ知ってる。長岡総雲君、君はセックスが好きかね。セックスは人類に与えられた最大の快楽の一つ。進化の過程で獲得した淘汰への対抗手段だが、十分に科学を発達させた人類は進化圧から解き放たれた。セックスは生殖のためではなく、ただ純粋に快楽を求めるために行われるようになった。セクサロイドの城で日々行われる疑似生殖行為もそう。ここで浪費される生殖行為は何も生み出さない。さて、ここで問題だ。人は機械とセックスするようになった。だがなぜ人はリビングデッドとセックスしない。
そう？大丈夫だ。人は死体との生殖行為に嫌悪感を抱く。人間を模倣した人形には何の抵抗もなく快楽を預けられるというのだ。それはなぜだ？死体になった人間と機械、その両者を隔てるものは？私はこう考えた。人間と機械を隔てるものは感情である。感情？そう、人間には本来感情が備わっている。だが生者が死者に変わるとき、それが抜け落ちてしまう。あるべき場所にあるべきものがない。それが死者に私たちが持つ嫌悪の根源ではないかと。さあ、目的の場所だよ。私は向こうの相手をしなきゃならない。しばらく中で待っていてもらおうか。
ここが君の部屋？そう、ここは私の部屋。やったー、やっと私自分のいた場所に戻ってこられた。記憶が戻った。ちょっと待って。私はは池袋 CPC を出た後にずっとここにいて、ずっとこの景色を見てた。ここに閉じ込められてた。多分そうかな。でもそれがひどいことだっては思わなかった。ずっと池袋 CPC にいたしね。それにここじゃ好きなことできた気がする。好きなことが？機械自由に触らせてもらったし、好きなだけ過去の映像アーカイブも見られた。200年前のアニメもその時一気にハマったの。それに浜辺の風景を作ったのも、池袋 CPC の屋上にあったあの海岸覚えてる？あれは東京メガフロートの浜辺をモデルに作られたんだって。いつか行ってみたいなとか、そんな風に思いながら浜辺の風景を作った。あの風景は君の祈りなんだね。祈り？うん、もしかしたらそうかもしれない。大丈夫って？さっきちょっと苦しそうに見えたから。あ、
大丈夫。祈りは通じるんだから。あのね、そう、約束して。約束？うん。いつか一緒に、私と浜辺の風景の場所に行こう。約束する。本当だね。うん、本当。早く本当の君を取り戻さなきゃ。もうちょっとで思い出せそうなんだよね。私はここで一緒に過ごして。一緒にって、天地十一郎？ううん、そりゃあゆか。彼女は優しくて、それからいろいろ私に教えてくれて、浜辺の風景もその人のアドバイスで。あ、これあゆかが好きだったの。ハスのフレーバーカプセル。